な現実世界にあって唯一残された人間的なるものの隠れが、それが夢だ。あのパレードは現実をやおうなく追われた難民なのだ。盗んだ科学でそれをかき集めて夢の世界を支配なさるおつもり。彼らを守ってやる。私が夢の番人なのだ。お前のようなテロリストを裁くためのだ、パプリカ。これも夢なのね。パプリカ、目を覚ますんだ、パプリカ。目を覚ませ、千葉君。千葉君、パプリカ。あなたにスフィンクスは似合わない。昼は賢い研究員、夜は理事長の素敵なしもべ。それは何？言うな！いくつもの顔がある。それが人間だ。理事長に支配されたあなたにはオイディプスがとってもお似合いよ。黙ってくれ！でも逃げてみろ。夢に限りはない。魂は肉体の首輝きを離れ無限の自由を得る。この私もだ。私も自由になれるのだ。夢の続き。